こんばんは、サボイボラジオです。今日はですね、1988年に起こった女子高生コンクリート詰め殺人事件について、まあ現地リポートというか、まあ現地に取材に行く機会がありましたので、まあそのどんな場所で起こった事件なのかというのをお話ししたいと思います。まあ、この事件はですね、まあこうむちゃくちゃ有名な事件ですよね。1988年なんで今から35年前です。東京の足立区に住んでいた少年グループ4人がですね、まあ、そのすぐ近く埼玉県の三郷市というところで、まあ、女子高生、まあ、17歳の女の子を、まあ、拉致して、まあ、拉致というかですね、騙して誘拐して、で、まあ、彼らの家に連れ込んで、まあ、40日間にわたって、まあ、地獄のような、まあ、暴行、強姦、凌辱、虐待を続けて、まあ、最終的に女子高生は死んでしまうんですが、まあ、その遺体をドラム缶に入れてコンクリート詰めにして、で東京湾、東京の江東区、まあ、新木場とか、まあ、あっちの方の埋め立て地に運んでいって、まあ、そこに捨てたと、まあ、いう事件です。でこの事件はですね、まあ、以前もこのポッドキャストでお話をさせていただきました。まあ、少年たち4人、18歳から16歳の4人のグループを中心に、まあ、数十人の少年少女が関わった事件というふうに言われています。で、1人の何の罪もない女子高生がですね、まあ、40日間の、まあ、虐待、暴行、強姦を受けて最終的に亡くなってしまった、まあ、凶悪な事件であると。で、まあ、その少年法の改正の機運が高まるきっかけにもなったと。まあ、要はこんなひどいことをしてしまう少年たちはですね、やっぱり重い罪を与えなければいけないと、まあ、いうようなことが言われるきっかけになりました。で、さらには、まあ、あの週刊文春がですね、まあ、この事件についてこの少年4人の実名を報道しました。で、まあ、この実名報道がですね、まあ、少年法を違反する行為やったんですが、まあ、これもですね、まあ、そのまあ、こういうけだものたちに人権はないと、まあ、ひどいことをするやつに人権はないんだと、まあ、いうことで実名報道したんですが、まあ、このあたりもですね、まあ、賛否が分かれるようなところであったと。まあ、なんですけど、今からもう30、まあ、それから35年が経ってですね、まあ、今ではまあ18歳以上の少年は、まあ、こういった凶悪事件を起こせば、まあ、実名は出されると、まあ、いうふうに世の中は変わってきましたんで、まあ、この今に至る、今の少年法改正に至る、まあ、機運を作る、まあ、一つの、まあ、悲惨な事件やったということですね。今日はこの事件を内容もですね、まあ、振り返るんですけれども、まあ、実際現場、この事件が起こった現場はどんな街だったのかと、まあ、いうようなところも、まあ、少し合わせて、お話をしていきたいなというふうに思います。まず事件について簡単にお話していきます。被害者は埼玉県の三郷市というところに住んでいた17歳の女子高生でした。事件が起こったのは1988年の12月でした。当時はですね、まあ、昭和天皇が体調が悪くって、まあ、その入院したりするみたいな、まあ、そんな時期やったんですね、ちょうど。で、被害者の彼女は高校3年生で、で、まあ、卒業が決まっていて、卒業した後に就職先も決まっていた。で、毎日高校が終わったらですね、これ三郷市っていうのは、あの東京の23区の、まあ、右上の方に葛飾区があるんですけども、まあ、足立区とか葛飾区とかがあるんですが、そこからですね、
荒川とかいう川が流れてますよね。でさらにその外側、右側には中川という川が流れてます。でこの川を、渡ってしばらく行ったらですね、この三郷市とかで、三郷市の横には八潮市とか、これも埼玉県と東京都の、ちょうど県境のあたりになるんですよね。で、この辺りに住んでました。で高校終わったら、いつも自転車で30分ぐらい、家から離れたところにある、プラスチックの工場で彼女は働いてたんです。で、高校終わって3時4時ぐらいから夜の8時とか8時半まで毎日働いてて、でそれ終わったら自転車でまた30分ぐらい、この埼玉の、三郷市という、とこにある家に帰ってたんです。でこの時に、たまたまこの犯人の少年グループらに目をつけられてしまったということです。この少年たちはですね、主犯格の A は18歳、で、この18歳の少年 A はもともとですね、柔道なんかが得意でですね、中学時代にはこの東京都の大会で2位になるすごい成績を残していて、でその成績なんかもあって、私立の高校に進学するんですが、部活でいじめにあってですね、柔道をやめちゃって、で高校もやめちゃう。で、その後はですね、就職してタイルの工場で働いてたんですけど、その女の子と結婚するんだみたいなことで、200万ぐらい頑張って貯めてたらしいんですが、この真面目に働くなんてバカらしいということで、暴力団の事務所に出入りするようになっちゃいます。で、暴力団の、手下パシリみたいなことをしてですね、東京の繁華街で、アルバイトみたいなことをしてました。で、そのうちですね、シンナーなんかに手を出したりとか、あとはひったくりとか、強盗とか、そういうことを、強姦みたいなことまでするようになったんですよね。で、その時につるんでいたのが自分の中学校の後輩の少年 B、C、D、それ以外にもたくさんいたんですけど、でこの少年 A はこの暴力団とのつながりがあった。でその暴力団がですね、この少年たちに、グレン隊のような組織を作れということをこの少年 A に言うんですよね。でこの少年 A は、自分の、手下、手下として中学校の後輩を集めて、一緒にですね、この暴力団関係のしのぎ、お祭りがあったら敵屋でなんか物を売るとか、こう偽物のブランド品を売るとか、あとはこの暴力団の組員が、半分みかじめ料を取るためにやってるようなお花屋さんがあるんですけど、そういうところでアルバイトするみたいなこともしてたんです。でその中で同時にですね、女の子を見つけて襲うというような、犯罪行為も繰り返していた。でそのそういうことをする場所として選んでたのが、自分たちの根城は東京の足立区ですよね。東京の中でも、東京23区の中でも比較的右上の方にあるのが足立区、いわゆるこの確か山谷とかも足立区ですよね。比較的東京の中では、大阪でいう西成みたいな、ところで、そこを拠点にしていた足立区の綾瀬っていうところですよね。で、そこを拠点にしていて、悪いことをするのをですね、この荒川とか中川を渡って、わざわざ埼玉のこの八潮とか三郷とか、そういうところに行って、女の子を見つけては襲ったりしていたということなんですよね。でたまたま1988年の12月のある日に、この少年 A とでもう一人、後輩の2人が目をつけたのが、この被害者となった17歳の女の子、自転車に乗って、工場の勤務を終えて家に帰ろうとしていた。被害者の女の子は、今でも女子高生コンクリート事件みたいな風に、コンクリート事件だけでも出てきますね。とても綺麗な目のクリッとしていてですね、髪の毛
当時のまあ聖子ちゃんカットみたいな感じなんですかね、ちょっと外側にこうカールさしてるみたいな、あんな髪型してます。まあ、近所でも評判のまあ綺麗な女の子だったということです。で、目をつけた少年たちはですね、まあ、こう女の子をさらうパターンがあったんですけども、それはですね、まずは後輩に因縁をつけさせるんですよね。急に彼女が自転車に乗ってたら、その前にこうバイクをギーって止めて、お前何してんねんみたいなことで、まあ、こう因縁をつける。で、そこにすぐやってくるのが主犯格の少年 A、 バイクでやってきてですね、おい彼女が嫌がってるやないか、やめろって言って、で彼女に対して、こいつちょっとおかしいから、もう逃げよう、もうすぐバイク後ろに乗ってくれ、家まで送るからみたいなことを言うんですよね。で彼女ももう怖いからですね、まあ、その少年 A のバイクに乗るんです。ならもう大丈夫やからなと言って、まあ、工場跡地みたいなところに連れ込む。でその瞬間に豹変して、俺はまあヤクザのまあこう一員やと、もうお前逆らった命ないぞというようなことを言って、自分たちのアジトに連れていく。まあまあ、そういうことを言ってですね、まあ、こうあの女の子に言うことを聞かして、まあそう強姦みたいなことをやってたんですね。で彼女がまあ連れて行かれた先が足立区のまあ綾瀬というところにある、この少年グループの中の16歳の少年の実家です。まあ、今はこの少年の実家はもう35年前の事件なのでもうなくてですね、まあ、もちろん別の家が建っているわけなんですが、まあ、ここで家族、まあ、この犯行グループの一番年下16歳の少年のまあ家族が住んでました。確か2階建ての家だったと思うんですけど、まあ、上にですねお兄さんとその少年の16歳の少年の部屋があって、1階に両親が暮らしていた。まあ、ここが少年たちのたまり場になってたわけなんですね。でここに彼女は連れてこられて、まあこう10人以上に強姦をされて、でさらにはまあなんとか逃げようとしてですね、まあその家の電話をかけようと、そこから110番通報みたいなことをしようとするんですけれども、まあ、途中で見つかって、で、まあ、さらにひどい暴力を振るわれて、まあ、そのうちジッポーオイルみたいなのを、まあ、あのライターのオイルですね、まあ、それを体にかけられて、まあ、火をつけられると。で、まあ、さらにはですね、まあ、体の中に異物を入れられてしまったりとか、あとはまあ自分が耐えきれなくてその失禁をしてしまったらそれを飲まされたりとか、まあ、ひたすらにそういうことをされました。で年が明けて1989年の1月4日ですね、まあ、この時に、まあ、この少年グループたちが、まあ、賭け麻雀をして、まあ、負けてしまって、それで、まあ、怒ってた。でその腹いせに、まあ、彼女はこう鉄アレイを体の上に落とされて、まあ、これによって死んでしまったというふうに言われています。で彼女はもうこの40日間のこの、まあ、暴力と凌辱の中でですね、もう私を殺してほしいと、まあ、いうようなことまで言ってしまうような精神状態に追い込まれてしまいました。で最終的に少年たちはですね、まあ、彼女の遺体をまあ隠すためにドラム缶を用意して、まあ、そこに彼女をまあ折りたたむように入れて、まあ、それを江東区の埋め立て地まで運んで、まあ、コンクリートを入れてそこに、まあ、捨てたと、まあ、いうことです。で、まあ、今回現場に、まあ、行ってきたんですけど、まずはこの三郷市っていうところですよね。まあ、僕も大阪の比較的南の方に住んでるので、まあ、雰囲気がとても似てるなと思いました。まあ、都会があってですね、そこからまあ電車で、まあ、そうですね、3、40分行ったとこにある、まあ、田んぼとかもちらほら残ってるみたいな、まあ、そういう郊外の住宅地なんだなという感じです。まあ、この荒川とかはちょっと有名ですよね。あの北千住とか、まあ、その辺のに流れているあの川ですよね。で荒川からですねさらに東の方に行くとですね中川っていうのが流れているんですよね。この中川っていうところがですね、
なんかもう荒川は土手とかも結構整備されてて、そこでなんかこうなんだろう、テントを建てたりとかですね、まあ、スポーツをしてたりとかですね、まあ、そういうなんかこう川も整備されてるな、都会の川だなという感じが荒川はするんですが、この中川はですね、まあ、ちょっとやっぱこの郊外の川だなと。川幅は結構でかいですし、水量もかなり多いなんですけど、あんまりこうなんだろうこの川の横はこう整備された感じはないなと。でもなんかこうジェットスキーとかですね、そんなのをしてる人はたくさんいました。あとこのジェットバイクですかみたいなの乗ってですね、こう女の人がこう後ろから運転する男の人にこうくっついてですね、なんかブワーンってこうやってました。楽しそうやなというふうに思いました。でそんな川のすぐ近くにあるのが、八潮市で、3号市ですよね。ちょうどこの中川の左側、西側に八潮市があって、右側に、三郷市があるんだなというのが分かりました。で彼女が拉致されたのが、なんてとこだったかな、交差点なんですけど、あれちょっとど忘れしちゃいました。ちょっと待ってくださいね。ちょっとだけ待ってください。戸の倉だったかな。あ、戸ヶ崎か。ごめんなさい。戸ヶ崎という交差点ですよね。で、まあここもでもまあ郊外の交差点だなという感じでしたね。まあ道幅が狭いんで、まあそれも僕の住んでいる大阪の郊外にすごい似てるなと。片側一車線の道路があってですね、歩道がとっても狭くてですね、まあ自転車とかで通るのはちょっとなんかこう危なっかしいなというところです。で、すぐになんかホームセンターなんかもあってですね、でホームセンターにはこうちょっとスーパーもついててですね、でなんか百均の店もついててですね、なんか郊外によくあるようなショッピング施設ですよね、があったりしました。でちょうどもうすぐなんかこの殿崎ではお祭りがあるんですかね、なんか獅子舞が結構有名らしくって、7月の第1日曜日の前後3日間ぐらい、まあ、お祭りがありますよみたいなのがちょうど交差点のところに張り出されてましたね。で彼女はここで拉致されるんですよね。でそれから連れて行かれたのが東京の足立区の綾瀬というところです。まあ、今回その足立区も初めて行きました。確か山谷とかも足立区ですよね。まあ、東京の中では西成みたいなとこっていうことなんで、まあ、期待してちょっといろいろ探検したんですが、まあ、ぶっちゃけそのなんかこう物騒だなレベルみたいなのはやっぱ西成の方がちょっとそのなんだろう、デンジャラスパワーみたいなのは強いです。なんかね、西成の方がね盛り上がってます。この東京の山谷はもうちょっとこう年配の方が多いなという印象でした。で、まあ、綾瀬もそこからもうちょっと北の方に行ったところなんですけど、まあ、ここもなんだろう、まあ、本当に住宅街だなという感じでした。なんかこう特に物騒だなとかいうのも全然感じませんでした。まだ山谷の方がちょっとだけそのなんかドキドキっとするようなとこは感じる部分もありましたけど、綾瀬に関してはほとんどそんなことは感じませんでした。まあ、建て売りのお家がたくさんあります。まあ、新しいお家には駐車場もついてるんですが、まあ、駐車場もついてないようなちっちゃな建て売りの住宅が本当に密集してるみたいなとこなんだなと。でここにこの犯人グループの犯人の少年グループのまあこうたまり場があったんだと。まあ、何が言いたいかというとですね、彼女は40日間ここでも本当に辛い、まあ、その状況にあったわけですよね。毎日暴力を振るわれて、まあ、10人以上から、まあ、強姦をされていたと。まあ、多分その声はですね、この近所中ほぼ全員がもう分かってたんじゃないかというのを今回思いました。この犯人の家は今はもう別人が住んでるわけですよ。今はそこに住まわれてる人に関係者はおそらくいないと思います。なんですけど、この町の感じっていうのは多分当時とそんなに変わっていない、その
少年たちのたまり場は住宅街にあって、もう隣とはもう何センチやろ、30センチも離れてないですよね。もう密集してるんです、住宅が。そこでね、夜な夜なやっぱ暴力みたいなことが行われたら、まあ、彼女も悲鳴を上げてたでしょうし、それはまあ確実に近所中に聞こえていると、まあ、ちなみにこの両親はですね、まあ、この息子たち不良グループが怖くてですね、この40日間彼女がいたんですけれども、で彼女はもう顔中とか体中にあざがあったんですけど、まあ、子どもたちが怖くてですね、まあ、警察には通報することができなかったんですね。でおそらく近所の人もまあそうなんだろうと思います。まあ、札付きの悪い少年たちを恐れてですね、まあ、警察におそらく通報することができなかったんだと。まあ、このご近所のどなたか一人でもですね、まあ、警察にちゃんと連絡をできてですね、で連絡のいった警察がしかるべき処置を取れば、まあ、彼女はもちろんそのひどい行為を受けたんですが、死に至ることはなかったんだなと、まあ、いうことははっきりと分かりました。で彼女はその40日間を経てですね、まあ、亡くなって、まあ、最終的には東京の江東区、若洲海浜公園というところなんですけど、まあ、ここに、まあ、ドラム缶に入れられてコンクリート詰めをされて、亡くなってしまいます。新木場って皆さん行ったことあります？僕なんかね、新木場ってすごい知ってたんです。というのもこれが有楽町線の終点なんですよね。新しいに木材の木と書いて、場所の場と書いて新木場です。実はその銀座とか、まあ、有楽町とか、まあ、桜田門とか、まあ、そういったとこまでもすごい近いんですよね。これ終点なんですけど、1、2、3、4、5、5つ駅を乗ったら銀座1丁目で、有楽町とか桜田門とか、まあその東京のね都会で働くんだったら結構なんか便利なとこなんじゃないかなって僕前から思ってたんです。で僕仕事で東京の転勤の可能性のある仕事なんですね。まあ言っても全然転勤してないんですけど、可能性があるんです。で皆さんどうですか、その東京に転勤する可能性があったら俺はここに住みたいぞとか考えたことありません？僕は結構考えるのが好きで、で一時期はこの新木場っていうところがあるんだと、で地下鉄有楽町線が便利なんだと、で5個とか6個ぐらい乗ったら、まあ、東京のまあど真ん中の方、それこそ有楽町なんて確かあれですよね、東京駅のすぐ近くなわけで、そこまでわずか5駅か6駅ぐらいで、しかも終点だから朝確実に電車に乗れるよねと、いいんじゃないと思ってたんですけど、まあ、行ってみて分かったのは、まあ、ここには住まんなということは分かりました。というのも、まあ、なんだろう、大阪やったらなんかこう南港に住みますかみたいな感じですね。まあ、住んでる人いると思うんで、住んでたらごめんなさいね、まあ、それはそれで魅力があるとは思うんですけど、うん、まあ僕も南港には住みませんし、新木場にも住まへんというのは分かりました。まあ要はね、何が言いたいかって言ったら何にもないんです。何にもない。まあもちろんその米田コーヒーとか なんとかラーメンとか、なんかそんないろいろありましたけど、なんだろう、こう人の営みがないっていう感じですね。まあ埋め立ての人工島で、でまあ材木店が結構多いみたいなんですよね。なんとかベニヤ工業とか、そんなこといっぱいありました。だから材木倉庫が、なんか巨大な材木倉庫がいっぱいあるんですよね。でそれこそそのトラックですよね。後ろになんか長いなんか荷物をこう引っ張っていくようなこうトラックですよね。トレーラーっていうんですか。あんなもたくさんありました。それがあっちこっちに止まってる感じです。で、多分そのトラックのその前の部分はですね、このトラックのこう運転する部分はですね、なんかどっか荷物取りっていうかしないんですけど、そのトラックの後ろ部分、トレーラーの後ろ部分だけが、まあいっぱい違法駐車してるみたいな、なんかそんなとこでした。でさらにこの新木場っていうとこから自転車でね、
20分ぐらいかな、南へと本当にこの埋め立て地の人工島のもう端っこの方まで行ったところに、まあ、彼女はドラム缶に入れられて、コンクリートを詰められて、そこにまあ捨てられたというところなんです。でそれも35年前ですよね。その遺体が遺棄されたのは1989年の1月の4日以降というふうに言われているんで、この頃はこの辺りはできたばっかりでですね、埋め立てがされたばっかりなんで、まだその工場とかもほとんどなかったんですよね。当時の写真と今の写真を見比べたら全然違います。でしばらくしてですね、あの彼女のまあその霊を弔うために菩薩像があります。これがそのまあこの木材倉庫みたいなのが立ち並んでるところなんですけど、まあ、そこにですねポツンと置いてあります。もう一旦が6月の後半の週末です。この時期ってね、もう雑草がすごい伸びるんですよね。僕ん家もなんかちょっとした庭があるんですけど、まあ何も使ってないんでほったらかしてる、もう雑草ぼうぼうなんですけど、この時期はですね、一回雨が降るためにですね、ニョキって伸びるんですよ。まるであのトトロの夜のシーン覚えてます？夜トトロがですね、あのメイちゃんが撒いた種、どんぐりかな、あれがその早く伸びろ早く伸びろって言った時にトトロがやってきてですね、トトロのちっちゃいのと一緒にですね傘を持ってですね、こうなんか踊るんですよね。で傘をここ下に下げて上にグッと上げたら、その瞬間に地面からそのどんぐりからですねニョキッとなんかこう生えてくる。でさらにもう一回傘を下げて上にフンってトトロが上げたらですね、さらにその、木の芽がですねニョキって伸びると。でそれがぐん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 伸びて大きなこう木になるっていう、あれはメイちゃんとサツキの夢なのかな、なんかそんなシーンがあるんですけど、まああれかっていうぐらいこの時期の雑草はニョキって伸びるんですよね。で何が言いたいかというと、まあ、この東京の新木場のにあるこの倉庫街にも雑草がいっぱい生えてましてですね、であの被害者の女子高生の霊を弔う菩薩像の周りもですね、雑草がもうワンワン生い茂ってました。ただどなたかが手入れされてるのかわからないんですけど、その像の周りはですね、あのには雑草がちょうど生えてないっていう、まあ、どなたかが、まあ、毎日手を合わせたりとか、なんか像自体も綺麗でした。どなたかが手入れされてるのかなって思ったんですね。それが遺族の方なのか、その近くの工場とかでお仕事されてる方なのか、まあ、誰がとは分からないですけど、その彼女の霊を弔うその菩薩像の周りには不思議と雑草が生えてなかったなというのが、現場に行って大変なんかこう印象的なことでした。まあ、ちなみにですね、まあ、東京ってですねめちゃめちゃそのシェアサイクルが便利でですね、まあ、3つぐらい会社あるんですけど、まあ、この、まあ、ドコモのシェアサイクルと、あとなんかループっていうやつですね、でもう1個なんかあるんですけど、この3つを駆使するとですね、はっきり言って東京のどこでも結構自転車で行けちゃうんですよね。で僕結構これ取材で便利に使ってるんですけど、まあ、この要はこの新木場のさらにその先の江東区のですね、この若狭公園というこの埋め立て地の、まあ、この今回のコンクリート詰め事件の遺体の遺棄現場も新木場の駅から自転車20分かかるんですけど、まあ、シェアサイクルもいっぱいあるので行こうと思ったら行けます。まあ、もちろんバスも出てるんですね。ただバスはですね、休日はすごい本数が少ないので、あのバスで行くのはあんまりおすすめできないかなと、まあ、要はそのあのタイミングがうまいこと合わんので、その何にもない倉庫街でですね、もう1時間ぐらいなんかこうバス1時間以上かバス待たなあかんみたいなことになるんで、まあ、車で行けば便利ですけど、まあ、車がなければ、まあ、自転車が便利かなとは思いました。
そんな皆さん行くわけじゃないか。まあそうかそうか。まあもし行くならですね。そんなところですかね。でもう一個今回ちょっといろいろ知ったのは、この事件がその最終的にこの4人の少年たちは、まあ、少年 A 主犯格が懲役20年でそれ以外はですね、まあこうまあ、懲役5年から9年とか、まあ、いわゆるこの少年は不定期刑といってですね、まあ、懲役5年とかじゃなくて5年から9年とか5年から7年とか、まあ、こういうちょっとゆとりを持たせた、この懲役刑が言い渡されることが多いんですけれども、まあ、こういう刑が下されました。でそれを最終的に実名報道すると、まあ、いうことを週刊文春がまあ踏み切ったわけなんですよね。でその時にこの週刊文春の編集長だった人というのがですね、この人が花田さんという方で、花田和義さんという方なんですよね。で僕なんかこの人知ってるなって思ったんです。で今いくつぐらいや、1942年生まれなんで今もう80歳ぐらいですかね。81歳ぐらい、まあ、実はあの今月刊花田とか、まあ、そういうのを作って、まあ、そういうのをやってはる人なんですよね。でこの月刊花田っていうのは比較的ちょっとこうなんか保守、まあ、いわゆる右翼と、まあ、言われるような、まあ、思想を持っている、まあ、雑誌で、まあ、そういう雑誌の、まあ、編集長なんかも今でもやってはる人だと。まあ、あの安倍さんとかですね、暗殺された、あそのあたりにこうシンパシーを感じている人たちが、まあ、よく読むようなあの雑誌 の、まあ、その編集長みたいなことをされている人なんだということを知ってですね、あへえと思って、まあ、ごめんなさい、これは勝手にですね、個人的に、あつながったっていうのをちょっと思ったということでした。またですね、まあ、いくつかそのこういう有名事件の現場に行ってですね、まあ、実際どういうところだったのかっていうのを見ていきたいなというふうに思っております。今日はですねこの週末に東京の綾瀬で埼玉県の三郷市で東京江東区の新木場で、まあ、起こってしまった女子高生コンクリート詰め殺人事件の現場リポートでございました。最後まで聞いていただきましてありがとうございます。めっちゃ焼けましたよ。もう今ねこうマスク焼けしてます。あのなんか知らないんですけど僕はあのマスクしたままずっと移動してましてですね。で、この、あの、東京の最初に行ったのが、その、あの、足立区の綾瀬です。で、そこで自転車借りてですね、で、三郷市まで3、40分かけて行ってですね、で、さらにそこから1時間半ぐらいかけてですね、あの、新木場の方まで行ってですね、で、さすがにもう暑すぎてですね、ギブアップしてですね、まあ、新木場からはもう電車乗って帰ったんですけど、合計2、3時間自転車で移動してたんですけども、真っ黒です。でしかもマスクをなぜかしてたんでですね、今完全にマスク焼けをしていますね。はい、どうでもいい話でした。ありがとうございました。